皆さんこんにちは。今回はとても地味ですが、芝生の中の除草をご覧いただこうと思います。雑草の種類は主に米粒ツメクサです。3月入りましたけども、まだこういう芝がですね、芽が出てなくて雑草ばかりが目立ってしまうという時期でもありますね。この時期はまあ芝のエアレーションとか、肥料とかでやる時期なんですけれども、まあ、それとともにこういう雑草をこの目立つ時期に取るというのも一つの仕事かと思います。で、取り方はね、人それぞれあると思うんですけど、まあご参考までにというかね、私はこうやってますというのを、お見せしようかなと思います。まあステンレスがおすすめですよね。錆びないのでね。で、こうノコ刃の入ってるのがいいと私は思います。このタイプで、大きさもまあこのぐらいの大きさのものが適当ではないかなと思います。これは非常に使いやすいです。私のやり方はですね、普通除草というとこういうふうに釜を動かすんですけど、私の場合はちょっとこう、最初差し入れたら、ちょっと縦にしてですね、下から持ち上げるみたいな取り方をするんですね。そうすると、まあ、芝があんまり傷まないで済むのと、まあ、これでも、このように、まあ、根っこの方まで、ある程度取れますので、ね、まあ、こんなやり方で私はやってます。横に動かしちゃうと、こう動かすと結局この軸のところで切るようになっちゃうんですね。そうすると、まあ、根っこが残っちゃうんですね。ですから、まあこう刃をこう入れて、地面に対してこう入れて、これを持ち上げるみたいな、そんな取り方を私はしてます。まあ、大概このように根っこまでうまく取れます。まあ芝に穴ぼこを開くんですけど、まあこうやって下からすくい上げることで、芝のハゲが目立たないというかですね、こんな感じで、それでまあそれを後でこう拾い集めればこれで OK という感じですね。こう目立たないでしょ、穴がね。でもまあたくさん生えてると、ここなんかたくさん生えてたんですけど、たくさん生えてるところはやっぱりこう突っ込んでこう取ってるうちに周りの土も取れてしまって、こんな風にね穴ぼこ開いちゃうんですけどね。これ単独のものはまあ比較的簡単に取れます。まあ、なんせこう群れにしちゃわないってことですよね。群れを作らせちゃうと本当にそこのところがね、穴っぽが開いちゃうぐらい取らざるを得なくなるんですね。小さいうちに取るのが理想ですけど、なかなかねそうもいかないですよね。あとは冬場で目立たなくてもですね、こういう類のね、あとですごく大きくなるイネ科の雑草があるんですよね。こういうのはまあちょっと見れば芝と違うっていうのは分かりますんでね、こういうやつね、こういうのも今のうちにね取っとくと、まあ芝が吹いてきてから、綺麗ですね。まあなんせ芝は大変ですね、管理がね、大変です。まあ私なんか草むしり好きだからいいんですけどね、嫌いな人は嫌でしょうね。私なんかあります。こういうさっき言ったねイネ科の雑草も
結構ごついのがね残っちゃって、まあ秋はまあこういう手除草までしないで私は芝刈りしちゃうんでね、どうしてもこういう株が残ってしまうんですね。まあこういうふうにやっていきますけども、あとはですね、あとはねクローバーですよね。この辺はいつもクローバーが出るんですけど、クローバーは結構匍匐が長いのでね、それを探って取っていくのがちょっと大変なんですね。匍匐系がやっぱり残っちゃうんですね。こういう。こういうふうにこう横につながってるんですね。こんな感じで。こう部分的にこう根っこが出てて、こんな感じでつながってるんですね。見え方としては、まあ、どこに、その、匍匐系があるのかよくわかんないんですよね。それで結局、まあ、こうやって、手当たり次第に削っていくというような作業になってしまって、まあ、結局、そこの部分がハゲハゲになっちゃうんですね。まあ、ね。かといって、これ、表面だけやってもね、匍匐系がこう、ある限り、どんどん横へ広がって増えていってしまいますんでね。あとね、私が思うのはね、結局光合成させないようにですね、葉っぱをちぎっちゃうっていうのがね、時間ないときはこうヒゲなんか使ってね、こういうこの地上にある緑の部分をね飛ばしちゃうんですね。こういうふうに地上の葉っぱを取ってしまえば、まあ光合成できないから、まあ、草としては弱っていくんですよね。あとはこういう匍匐系だけがこうよく見える状態になりますので、まあ気になるんだったら、あるいはもうなんとか絶滅させたいんだったら、この葉っぱを払ってから見えてくるこの匍匐系を後で掘り出して、こういうのですね、掘り出して、始末するってことですね。まあ広さとか時間とかによってね、どこまでやるかはご自分で決めるしかないと思うんですけど、さっきの葉っぱがあるときはね、ちょっとわからなくても、こう、地上部がなくなると、この匍匐系をこう探して、辿っていくというような作業はちょっとしやすくなりますかね。これもね、ちょっと下に入れて、下からなんていうのかな、この手を利用して、持ち上げるみたいな取り方をすると、比較的この匍匐系も取りやすいです。こんな感じ。それでももうこうやってハゲハゲになっちゃうんですよね。またオッチを取るかですかね。いってらっしゃい。はい、いってらっしゃい。だってね、お客さんが見てるときにね、こういうなんかこう
手帳草とかね、アピールする、できるのはね、いいですよね。なんか、報われる感じしますよね。パフォーマンスじゃないですけどね。まあ、ハゲちゃうね、ここね、本当に。まあ、雑草とはいつも、いたちごっこですな。こうやってめんどくさくなって、表面だけこう、取る。っていうんだったら、もう、さっきみたいにね、ヒゲをかけちゃった方が早いです。根っこまで取らないんだったら、もう地上だけ、でやるんだったらね、機械で買っちゃえば早いと思いますよ。根っこから取るなら釜を使って、地上部だけ取ればいいんだったら、機械で払っちゃった方がいいでしょう。あっと、こんだけ広いからね、あんまり目立つとこは手でやりますけど、あとはもう機械で払っちゃいますね。結構芝じゃない雑草が、これも芝じゃないんですよね。こういうのはもうバーって出てくるからね、芝の中で目立っちゃってね、困るんで、まあこの時期にできるだけ処理しといた方がいいですね。でまあ特にね、こういうお客様が、ここからこう眺めるわけですからね、ちょっとやっぱり汚らしいところは手除草でやっとくしかないですかね。まあもう少しやって、あとのこうあっちの遠くの方は機械で払っちゃいます。まあ芝の方はね、根っこ強いのでね、今度はこうやってこう根っこ切られようか、芝は大してダメージないんですよね。だからもう結構思い切りやっても大丈夫です。なんせ除草のコツというのはですね、やるなら徹底的にやる、でまあ手抜くんだったらもう思いっきり手抜いて機械でやるとかしちゃった方がいいですよ。だから例えばこう手除草なのに、ここの表面だけこうやって表面だけこうちぎってね、ないことにしちゃおうなんていうやり方するんだったらね、その時間無駄です。やるんなら根っこから取る、やんないなら機械で払っちゃう、そういうふうにね、やりきった方がいいです。中途半端に時間かけるのはもったいない。めんどくさくて嫌だったらほっといて、芝がわーっと出てから芝と一緒に買っちゃえばいいんですよ、ね、雑草を気にするかどうかによるんでね。それはまあ、頑張ろう。
と仕事があれできたので、もうここから先は機械でやりましょうかね。鎌での手帳層を諦めたところは、ヒゲで飛ばしちゃいます。それでまあこうやって刈り飛ばした後はですね、ブロワーでこう中の方に送って、あとはあのロータリー式の芝刈り機で吸っちゃいます。このように中に払っといて、このロータリー式の、芝刈り機で、芝を刈るわけじゃないんですけど、まあ、このゴミを回収するという感じですね。高さは3センチぐらいですかね。で、いいと思います。やるとこう落ち葉なんかもね一緒に掃除できますんでね。あとさっきこうヒゲで刈った草のゴミとかがね取れます。はい、これでねOK です。おしまい。ご視聴ありがとうございました。